今回は一歩目を最速にするためのフットワークとして主にスプリットステップについて解説していきます。スプリットステップは広く浸透しているとは思いますが、そのメカニズムを知らずになんとなく行っている選手が多いように思います。どんな状況の時にどんなタイミングでどんな姿勢で行うのがベストなのでしょうか。また前回投稿したバツ10ステップとは何が違うのでしょうか。これを理解していないとフットワークを改善することも効果的なトレーニングを行うこともできません。ぜひ前回と今回の動画をご覧になり、フットワークのメカニズムを理解し、日々のトレーニングに活かしていただきたいと思います。スプリットステップとバツ10ステップ。スプリットステップとは、一流選手の実際の使用例、スプリットステップを最適化する、おすすめのトレーニング、まとめ、上達への道のり。では早速いきましょう。前回のバツ10ステップの動画を見て、これはスプリットステップだなと思った方もいると思います。スプリットステップというのは、このように軽くジャンプをする動きです。この動きの名称は、スプリットステップだったり、プレップステップやプレジャンプなどとも呼ばれ、状況や競技によって若干使い方が変わりますが、ここでは一律スプリットステップとして解説していきます。スプリットステップもバツ10ステップと同様に着地で重力を利用できたり、筋肉や腱の特性を生かして素早く動けます。つまり前回説明したバツ10の利点4つがそのまま当てはまります。さらにバツ10と比較すると、より高い位置から体を落下させることになるので、バツ10よりも大きな地面反発をもらい、力強くスタートすることができます。だとしたらバツ10するよりも軽くジャンプをするスプリットステップの方が良いのではないかと思ったかもしれません。しかしこれは状況によるのです。スプリットステップにもバツ10ステップにも長所と短所があるため、状況によってうまく使い分ける必要があるのです。簡単に説明すると、スプリットステップは左右へ特化していて、前後や斜めはやや遅れるということ。バツ10ステップは全方向へ対応しているのですが、左右へ限定するとスプリットステップよりは遅れるということです。重要なポイントは、どんな時にスプリットステップを使い、どんな時にバツ10ステップを使うべきかということです。これが明確になると、一気にフットワークの原理原則が腑に落ちると思います。そしてこのスプリットステップとバツ10ステップの組み合わせこそが、一歩目を最速にするために最も効果的だと僕は考えています。ではそれを理解するために、まずは一流選手がどのように使い分けているのかを見ていきたいと思います。まずはテニス、相手がサーブを打つシーンです。相手がサーブを打つ瞬間に合わせてスプリットステップをしています。なぜスプリットステップをするのかというと、主に左右へ素早く動くためです。テニスのサーブを受けるときに難しいのは、右隅か左隅への強烈な打球です。テニスのサーブでは前後方向に対応する必要はありませんので、左右へ最も速く動くことのできるスプリットステップを行うのです。相手が打つタイミングで空中にいる状態にし、体が落下していき、着地するまでの間にボールの方向を判断します。そして右側なら左足で強く地面を蹴ってステップします。では、もしここでバツ10ステップを使うとしたらどうなるでしょう。模擬的に映像を重ねて比較してみます。バツ10ステップはボールの方向を判断した瞬間にバツ10をするステップです。ということは、相手がサーブを打った後、おそらくボールがこの辺りに来てようやくバツ10をすることになるでしょう。一方、スプリットステップでは相手が打つ瞬間に空中にいる状態ですので、ボールがこの辺りに来てボールの行方を判断した瞬間に着地している状態です。ということは、スプリットステップの方が早く地面を蹴ることができ、素早く動けるのです。そのためテニスのサーブではスプリットステップをするのが効果的なのです。テニスでは相手がボールを打つ瞬間はほぼ正確にわかりますし、主に左右への素早い対応が重要になります。そのためサーブ以外でもほぼ毎回スプリットステップを行います。こちらのシーンも
右サイドも左サイドもどちらへ打たれても素早く追いつけるようにスプリットステップをしています。ただし左右への強打ではなく全方向へ対応すべき状況ではスプリットステップは行わず、様子を見てバツ10ステップで対応することもあります。こちらのシーンがそれです。相手が打つボールの高さや相手の姿勢から判断すると、ここから左右へ強打が来る可能性は低いです。この状況では左右だけでなく前や斜め方向も含めた全方向への素早い対応が重要になるでしょう。ですので左右へ特化したスプリットステップではなく、様子を見ていてボールの方向を判断した瞬間にバツ10ステップを行っているのです。またこのような状況もあります。こちらのシーンでは主に左右へ素早く対応するためにスプリットステップを行っていますが、相手が高いボールで奥を狙ってきました。そこでフェデラー選手はバツ10をして右足を右斜め前に突きバツ10ステップを行っています。このように前後や斜めに対応するためにスプリットステップの直後にバツ10ステップを行うこともよくあります。次はバドミントン。バドミントンではルール上サーブで強打を打たれることはありませんので、サーブではスプリットステップを使いません。同様にネットの下から打ってくるような状況でもスプリットステップは使わずにバツ10ステップで対応することが多いです。これは前後左右斜め全ての方向へ対応するためです。こちらのシーンではバツ10して右足を斜め後ろに突き左前へステップしています。そして高い打点から強打を打ってくるような状況ではスプリットステップを使っています。その理由は前後よりも左右へ素早く対応するためです。相手が打つ瞬間に空中にいる状態で、相手が打った後体が落下していく最中に行方を判断します。この足幅を見てください。重心と支える足を結ぶラインがとても大きく傾いています。これにより素早く左右へ動けるのです。このように強打が来る可能性があればスプリットステップをするわけですが、このような状況から奥や手前へ打ってくる可能性もあるでしょう。しかし打球が自陣のコートへ到達する時間で考えると、このように奥へ狙う場合は直線的に飛んでくる強打と比較するとやや遅いことがわかります。ですので強打が来そうなシーンではスプリットステップをすることによって素早い対応が必要なこのスペースを守るのです。そしてもし相手が前や奥へ打ってきたとしたら、スプリットステップをした直後にバツ10ステップを行うことで対応します。打球スピードが遅いためそれでも間に合うのです。次はサッカーのゴールキーパーアリソン・ベッカー選手の動きを見ていきます。サッカーゴールは左右へとても広いので、やはり左右へ素早く動くことが重要です。相手がシュートを打つタイミングに合わせてスプリットステップを行い、体が落下しながらボールの行方を判断し、力強く右足で地面を蹴り素早く左へ飛びついています。こちらも同様です。このように基本的にはスプリットステップで左右への対応をメインにするのが良いと考えられます。ただしサッカーゴールはただゴール前で守るには広すぎます。どんなに素晴らしいステップを使おうとも守れる範囲は限られているでしょう。そのため特に1対1では前に出るという選択肢が大きな意味を持ちます。このように前に出ることでゴールできるシュートコースを狭くしてゴールを阻むのです。アリソン・ベッカー選手もこちらのシーンでは相手の動きをよく見てスプリットステップは行っていません。そしてここぞというタイミングでバツ10ステップを行って前にダッシュし相手選手との間合いを詰めています。少しでも前に出ればシュートコースを狭くできるのですが、ただ前に出たのではドリブルでかわされたりパスをされたり後ろのスペースが広くなりすぎて危険です。そのためまずはじっと様子を見ています。そしてこの瞬間の
ボールと相手との距離感や姿勢、ディフェンスの位置から判断し、この直後に右足でボールを打ってくると判断したのだと思います。そこでできるだけゴールできるスペースを狭くするためにバツ10ステップを行い、素早く前にダッシュしているのです。こちらのシーンも同様です。相手がシュートフォームに入らずボールを前に送った瞬間にバツ10を行って前に詰めています。おそらくここで相手選手がシュートフォームに入っていたとしたらスプリットステップを行っていたと思いますが、その状況判断が素晴らしいです。このように状況によってうまく使い分けることが重要なのです。次は野球の守備です。こちらもテニスやバドミントンと同じように相手が打ってくるタイミングは正確に分かります。そして特に内野手は左右を抜かれないことが重要です。そのため打つ瞬間に空中にいるようなタイミングでスプリットステップを行い、着地をする直前にコースを把握し、左へ行くなら右足で強く地面を蹴るのです。もちろん前後や斜めに動くこともありますが、素早い移動が重要になるのはやはり左右ですので、バツ10ステップよりスプリットステップの方が良いのだと考えられます。ただしバントをしてきそうな状況の時は前にも素早く対応できるようスプリットステップは行わずバツ10ステップで対応した方が良いこともありますので、状況によってどちらもできるようにトレーニングをしておくのが良いと思います。また外野手に関しては内野手と比較すると前後や斜めなど全方向への素早い動きが求められます。特に左右に重点を置いて守備をしたいときはスプリットステップの方が良いとは思いますが、前後や斜めも含め全方向へ対応するのならボールの行方を判断した瞬間にバツ10ステップを行う方が良いと僕は考えています。それと野球では盗塁のフットワークもあります。野球の盗塁は前後へ動くことはありませんので、足を左右へ大きく広げて構えています。そしてスプリットステップは行いません。なぜならタイミングが明確ではないからです。常に様子を見て瞬時に進塁か帰塁かを判断する必要があるため、スプリットステップをする余裕はないのです。また両足で行う通常のバツ10ステップも使いません。盗塁のスタートは片足バツ10というスタートの方法になります。これは行きたい方向の右足だけをバツ10し、同時に反対の左足は蹴る動きになります。なぜ通常のバツ10ステップのように両足をバツ10しないのかというと、すでに左足と重心のラインが大きく傾いているからです。野球の走塁はスタート方向が左右と決まっていますから、支える足と重心を結ぶラインを最も走り出しやすい角度にあらかじめ構えておくことができます。バツ10ステップの利点は前回説明したように瞬時に支える足と重心との傾きを作ることにもあります。しかしこの状況ではすでに大きな傾きがありますので、両足でバツ10をする意味はありません。両足をバツ10したとしても再び同じ位置に足をつくことになります。それではバツ10をして地面を蹴るまでの時間が無駄になります。ですのでこのように構えていて左右へ動くケースではスプリットステップでも両足によるバツ10でもなく片足だけのバツ10をするのです。片足バツ10についてはその後の右足のつき方や左足の踏ん張り方、体幹や腕の使い方など詳しく解説をするとそれだけで3、40分はかかりそうですので、いずれ野球の解説に入った時に詳しく説明したいと思います。次はバレーボール。こちらはジェニア・グルベニコフ選手のディフェンスです。バレーボールもバドミントンで説明したのと同じように直線的に打球が飛んでくるのはこの範囲になります。そのため強打のスパイクでは左右へ素早く動けるスプリットステップが有効です。やはり相手が打つ瞬間に空中にいて着地する前にボールの行方が左だと判断します。そして右足でしっかり地面を蹴り、左足はバツ10して折りたたむことで素早く左へ移動しています。スプリットステップからの着地で片足だけをバツ10することにより、より素早く体を倒していくことができます。次に手前に落とされる時の動きも見てみましょう。こちらは佐野優子選手です。
ちらのシーンでは相手の空中での姿勢から強打ではないと判断し、バツ10ステップを行っています。完全なバツ10ではなく、少しジャンプしているようにも見えますが、タイミング的にはバツ10ステップになります。では次にスプリットステップからバツ10ステップを連続で行うシーンも見てみたいと思います。これは以前にも解説したシーンですが、このようなフットワークは本当によくあることですので、しっかりと理解しておくと良いと思います。まず相手の強打に対応するためにスプリットステップを行います。しかしボールはブロックに当たり、こちらへ弾いてしまいます。そこでボールの行方を判断した瞬間にバツ10し、右足を外側へ着地し、左へ飛びついています。このように球技においてはスプリットステップを行ったがイレギュラーな状況に対応するためにすぐにバツ10ステップを行うこともよくあります。いくつかの例を見てきましたが、これでスプリットステップとバツ10ステップの違い、使い分けについて少し理解できたのではないでしょうか。スプリットステップの長所はタイミングが分かっていれば左右へ素早く動けるということ、そして短所は前後や斜めはやや遅れるということです。一方バツ10ステップは全方向へ対応できますが、タイミングが分かっている状況で左右へ限定するとスプリットステップよりやや遅くなります。そのため相手がボールを打つ瞬間が正確に分かり、なおかつ左右へ素早く対応したい状況の時はスプリットステップを使うのが有効です。そしてそれ以外は全てバツ10ステップを行うことで相手のフェイントやイレギュラーなボールにも対応できるようになるのです。そして特に球技においてはスプリットステップからバツ10ステップを連続で行う状況も多々あります。競技の特性に合わせてこういった連続したフットワークも練習すると良いでしょう。では次にスプリットステップの効果的なやり方について解説していきます。スプリットステップはこのように軽くジャンプをして足を広げて着地をするのが基本の動きです。このステップにおいて重要なポイントは主に3つあります。タイミング、目の位置をできるだけ変えない、着地の足幅、姿勢を最適化する。最も重要なのがタイミングです。地面反発の大きなエネルギーを得られるのは着地をした瞬間のほんの一瞬でしかありません。ステップを行うタイミングが早すぎれば行きたい方向を判断する前に着地してしまいます。これではステップをしないで横へ移動するのと変わらなくなってしまいます。着地から動き出しまでのタイミングがほんの少し遅れるだけでも発揮できる筋力が変わってくるのです。そしてジャンプをするタイミングが遅れてしまえば、ジャンプ直後に方向が判断できたとしても空中にいる間は地面を蹴れません。そのため結局一歩目が遅れてしまうのです。一般的なタイミングはこうです。相手がボールにインパクトする直前にステップを開始。空中にいる間に相手がインパクト。着地する直前、もしくは着地とほぼ同時に行きたい方向を判断する。着地でどちらかへスタートするという流れです。着地をする直前、もしくは着地と同時に行きたい方向がわかるというのが最も重要な部分です。競技の特性や動体視力の個人差もありますので、ステップを行うベストなタイミングは人それぞれ微妙に違います。着地する直前、もしくは着地の瞬間に行きたい方向がわかるという部分を軸にしてタイミングを練習していただきたいと思います。特に球技でボールの動きをよく見るためには、目の位置ができるだけ動かないようにすることが大切です。例えばこのボールの動きを見てみてください。こちらは目の位置に相当するカメラの位置を固定していますが、こちらはカメラの位置を上下させています。極端に行っていますが、これと同じような現象が起こり、目の位置がずれるとボールの動きを判断しづらくなります。ボールの軌道をよく見るためには、
目の位置は変えずに目玉の動きだけでボールを追う方が良いのです。人間にはジャンプをして目の位置が大きくずれても視界がブレないような機能が備わっているので、カメラのようにブレることはありません。しかし目の位置のズレによる見づらさは確かに存在します。スプリットステップではそこまで大きく目の位置がずれるわけではありませんが、競技レベルが上がれば上がるほどそういった微妙な変化でさえ重要な意味を持ちます。やはり目の位置ができるだけ変わらないように、このようにステップをする方がより正確に動きを見ることができるようになると思います。上半身をやや前屈して構え、最初の目の位置はこの辺りです。相手がシュートフォームに入る瞬間に軽くジャンプしますが、目の位置が変わらないようにやや前屈しながら腰の位置が上がっています。そして体が落下するにつれ上半身を起こしていくことで、ほとんど目の位置が変わらずに着地します。それによりより正確にボールの行方を見て判断することができるのです。サッカーのシュートはまっすぐ飛んでくるだけでなく、ボールの変化もありますので、目の位置を変えないこのステップにも大きな意味があるのです。理想の動きを分かりやすく極端に行うとこのような動きになります。軽くジャンプをするときにやや前屈しながら腰を上げていくことで、頭の位置は同じにし、徐々に上半身を起こしながら足を広げて着地します。どれくらいの腰の高さで構えるかは競技の特性によって違ってきますが、着地の姿勢を最も力の入る姿勢にすることが大切です。例えばこの姿勢が最も強く踏ん張って左右へ動きやすい姿勢だとしたら、その目線の高さのままステップを行う前の姿勢を作ると良いです。このようにステップをする選手も多くいますが、僕は個人的にはこのようなステップはおすすめしません。次にスプリットステップのジャンプをした後の足の幅について考えていきます。スプリットステップは基本的には左右へ素早く対応するために行いますので、足は左右へ大きく広げ、重心と支える足のラインを大きく傾けるべきでしょう。これは前回説明した通りです。しかし大きく足を広げすぎると重心が下がりすぎて体が倒れてしまい、その姿勢から走り出すのは困難になります。ですので着地の足幅はできるだけ広くしつつも左右へ最も走りやすい足幅にするべきでしょう。大きく広げすぎて走りにくいようではいけません。できるだけ広くしつつも左右へ最も走りやすい足幅を探ってみてください。スプリットステップの着地はこの最も走りやすい足幅が基準です。基本的にはこれより狭くすることはありません。そしてこの基準の足幅よりももっと広い足幅にすることもあります。それはバドミントンやバレーボールのレシーブのように一瞬で対応するような状況で用いられます。これらの競技ではテニスや野球のようにスプリットステップから走る必要はありません。体勢を崩してしまうとしても、より素早く左右へ対応することが重要になりますので、より広い足幅にすることに意味があるのです。ちなみに競技としては広い方が良くても、脚力や体幹の力、バランスが良くないと広い足幅で制御することができず、かえって動きが遅くなってしまうことがあります。もし足幅を広くするとフットワークが不安定になるようでしたら、下半身から体幹を強化するトレーニングも行ってみてください。このように競技の特性や守備範囲、そして自分の脚力によって着地時の足幅や姿勢を調整し、自分なりの最適な足幅を探してみてください。ではここからはバツ10ステップやスプリットステップのためのおすすめのトレーニング方法をいくつか紹介します。バツ10ステップは一瞬で大きな力を発揮できる分、体への負荷も大きいです。肉離れや腱断裂などの怪我を予防するためにも普段からトレーニングを行うことをお勧めします。また急に全力で行うと怪我のリスクが大きくなります。特に昔は運動が得意だったという25歳以上の運動不足の方は注意が必要です。これから紹介するトレーニングもウォーミングアップをしっかり行い、少し物足りないくらいの強度から徐々に上げるようにしてください。そして体に痛みを感じるようでしたら無理はせず、休息を取りながら怪我のないように行ってください。ではまずは壁押しトレーニングです。バツ10をし、一瞬で全力で壁を押せるように練習します。これで鍛えられるのはバツ10の技術と最短距離を進む感覚、
そして下半身や体幹のホールド力です。腕で支えるので腕も鍛えられます。バツ重は重心が落下する動きです。ジャンプにならないよう注意しながら行ってください。また力むのもよくありません。ふっと力を抜いて落下するイメージで行ってください。バツ重の感覚は人それぞれですが、よくある感覚としては、膝カックンをされたように足を脱力する、膝を引きつけるようにする、股関節を曲げる、つま先を上げるなどの意識です。自分の体で試し、脱力して最も早く下に落ちる動きを自分なりに見つけ出してください。バツ重で一瞬脱力をするのですが、着地でぐにゃっと膝が曲がったり、腰が折れるようでは地面反発をうまく利用できなくなります。しっかり足腰をホールドし、力が逃げないよう一瞬で全力で壁を押せるように練習してください。バツ重で一瞬筋力の出力をゼロにして着地で一気に100にするイメージです。着地をする足の向きはやや外側を向くようにすると良いです。力の入りやすい角度には個人差があり、一概には言えませんが、僕はこのようにややつま先を外へ向けた方がまっすぐ着地するよりも素早く切り返せます。足首やアキレス腱が強い人は足をほぼまっすぐにし、かかとも浮かせて着地した方が素早く切り返せることもあります。最も強く地面を蹴ることができ、最も早く切り返せる足のつき方を身につけられるよう、いろいろな足の角度を試してみてください。壁押しの注意点は壁から離れすぎないことです。壁から遠い位置で行うと、このように壁に激突してしまうので危険です。壁に触れるくらいの位置から行い、怪我のないように初めは軽く行ってください。これを前、横、斜め、後ろ、様々な方向で行います。そして壁押しをした後に実際にバツ重ステップを行い、動きの流れを確認すると良いです。それから実際の競技の中ではこのように膝を曲げ、腰を落とした姿勢から行うことも多いです。バツ重ステップの動きに慣れてきたら、膝を曲げて腰を落とした姿勢からも練習をすると良いです。そして徐々に自分の競技に合った姿勢で効率的な動き方ができるよう試行錯誤していただきたいと思います。次は前回も紹介したこの体幹トレーニングについて詳しく解説します。このように段差を作れると良いですが、床で行っても良いです。硬い床では肘が痛むのでマットを敷いて行ってください。左脇を鍛えるには左肘と右手をつき、足は左足が前、右足を後ろにします。そうすることで体幹に少しねじれができて腹斜筋に効かせやすくなります。真横ではなく斜めにすることがポイントです。肩の位置がこのように落ちないよう、左肘でしっかり地面を押し、下ではなく前を見るようにします。背骨からしっかり側屈させ、左脇腹を伸ばすイメージです。この姿勢からまずは全力でお尻を高く上げます。左腕を上げるようなイメージで左脇をしっかり開け、下を見るようにします。そしてこの体勢から勢いよく腰を落とし、素早く上に切り返します。ホールド力を鍛えるにはゆっくり行ってもあまり意味がありません。握力とホールド力の実験を思い出してください。ゆっくりぎゅーっと力を入れるのではなく、ぐっと固めてホールドするイメージです。それにより素早い切り返しの動きにも負けない体幹の強さを鍛えることができます。左右で10回を2から3セット、週に2回くらい行うと良いです。ただ初めは無理をせず、ゆっくり行い、徐々にスピードを上げ、怪我のないように行ってください。最後にスプリットステップからバツ重ステップのトレーニングも紹介します。これは例えばバレーボールでスパイクに対応するためにスプリットステップをしたがブロックで弾いたボールを追うシーン、バドミントンやテニスでスプリットステップをしたがフェイントで手前に落とされて前にダッシュなどといったシーンで使われる動きです。これも自分の競技に合わせたスプリットステップを行い、その直後にバツ重ステップをして6方向へダッシュします。着地の瞬間にバツ重をする動きをトレーニングしていると、細かく素早いフットワークが身についてきます。素早く足を動かすトレーニングもいろいろありますが、
より実践的な動きになりますので、競技力の向上に直結しやすいです。当初はもっとたくさんのトレーニング方法を紹介する予定でしたが、かなり長くなってしまいましたので、ここまでにしておきます。またいずれ様々なトレーニング方法を紹介する動画も作りたいと思います。スプリットステップは主に左右へ特化したステップであり、相手が打つタイミングに合わせて軽くジャンプをし、着地する直前にボールの行方を判断するために行います。速すぎても遅すぎてもいけません。最も重要なのはタイミングです。そして目線はできるだけ動かさないようにし、足幅は最も走りやすい足幅を基準とし、競技の特性に合わせて微調整をすると良いです。一方、バツ10ステップは行きたい方向を判断した瞬間に行います。左右への強打にもフェイントやイレギュラーにも反応できるよう、スプリットステップとバツ10ステップ両方を練習しておくのがおすすめです。トレーニングについては、どの動きのどの部分を鍛えているのかを明確にし、主にホールド力に焦点を当てて行うことで素早い動きが身につきます。普段のトレーニングメニューにホールド力を使って耐えるようなメニューを組み込み、競技に合わせて工夫してみてください。前回と今回の内容が一歩目を最速にするための基本的な考え方になります。他にも足裏を地面から離さないバツ10や上半身だけのバツ10、スプリットステップからの前後の動きなど応用的な動き方もたくさんあります。また骨盤や背骨、肩甲骨から腕の効率的な使い方、全身の連動性などより洗練された動き方もあります。このあたりは 100m 走などの走り方について説明するときや、他の競技のフットワーク解説の時などにより詳しい解説をしていきたいと思います。更新が遅くて申し訳ありませんが、興味のある方はチャンネル登録をしてお待ちください。スプリットステップやバツ10ステップはこの動画を見る前から無意識で行っていた選手も多いと思います。そのことから、そんなことは誰でもやっているし、意識して練習するものじゃない、自然に身につくものだという意見があります。しかし僕はそうは思いません。走ることやジャンプをすること、ボールを投げることでも何も教わらなくても誰でも無意識にできることです。特にフォームの知識がなくても、特別な練習をしなくても繰り返しているだけである程度は上達するでしょう。しかし 100m 走の選手が走り方を細部まで追求するように、野球のピッチャーが投げ方を追求するように、こういったフットワークも意識的に追求する意味はあると思います。ただし僕はずっと意識し続けろと言っているのではありません。今まで無意識で行っていたことでも分析して改善点を探り、意識的に練習して洗練し、そして再び無意識でできるようになった時、競技レベルが上がるのです。上達の一般的な流れはこうです。意識していないし、あまり上達しない状態から知識を得て意識することから始まります。初めは意識してもなかなかうまくいかないのですが、3日くらい意識して練習していれば少し感覚がわかるようになってきます。それを3週間くらい継続して練習していれば、意識すればできるようになります。そしてさらに3ヶ月ぐらい継続していれば無意識でもできるようになってきます。ここまで来てようやく身についたと言えるのです。3ヶ月は長いと思う人もいるかもしれませんが、過ぎてみればあっという間です。たとえ今まで無意識に行っていたことであっても、ぜひ意識的に練習してみてください。きっと今よりも素早いフットワークを身につけることができるはずです。健闘を祈ります。